中国の山東省女子卓球チームと日南学園女子卓球部の合同強化練習が日南市内で行われました。日南学園では卓球を通じた交流がここ数年行われ、5人の生徒と監督らが初めて日南で強化練習をします。日南学園女子卓球部は平成23年度宮崎県高等学校新人総合体育大会第56回卓球競技大会の女子学校対抗にて17年連続19回の優勝という快挙を収めました。一方、山東省体育局訓練学校は卓球をはじめサッカーやレスリングなど多くのプロ選手を輩出しています。因为有几个队员，像刘丽莎，还有刘孝丽，都是从这个学校出去的。因为见到他们，我刚才说了，有点回家的感觉，所以见到队员很亲切。因为跟老师也见了很多次，所以想，有可能的话，跟这个日南市乒乓球队或者是日南市，我们有一个有很长远的一个友好的交流。まあ中国のことを、まあ、その卓球できることで、まあそのまあ、刺激が、まあ、日本人の選手がもっと受けてくれて、もっと自分もできるっていうのを、まあ、分かってもらえれば、まあ、いい合宿になるんだと思います。またちょっとここで、まあ、ちょっと自信つけてもらえれば、またその試合でも、まあ、楽しみかなと思います。この日はフットワークの基本練習を2時間、午後からは学園での歓迎式やレセプションに出席しました。山東省女子卓球チームの合同強化練習は11月1日から5日まで行われ、6日に宮崎を立ちます。